あなたへの愛で始まりました第2ステージは、私たち文教女子短期大学マンドリンクラブがお送りいたします。今宵は私たちの奏でますマンドリンの音色を最後までごゆっくりお楽しみください。それでは次の曲に入ります前に、私たちマンドリンクラブの指揮者とコンサートマスターの紹介をさせていただきます。まず指揮を取りますのは英文科2年関根紀子です。コンサートマスターは同じく英文科2年草薙姫子です。そして私文教女子短期大学マンドリンクラブの司会を務めさせていただきます渡辺美佐子です。どうぞよろしくお願いいたします。それでは早速曲に参りましょう。いつか君と行った映画がまた来る、授業を抜け出して二人で出かけた、悲しい場面では涙ぐんでた素直な横顔が今も恋しい、バイユーミン。
ご拍手をもう一度お送りいたしました。ではここで私たちの定期演奏会のお知らせをさせていただきます。来春1月9日土曜日、日本教育会館におきまして第14回文教女子短期大学マンドリンクラブ定期演奏会を行います。部員一同その日のために毎日練習に励んでおりますので、皆様お誘い合わせの上ぜひともお越しください。それでは次の曲に参りましょう。ビキニスタイルのお嬢さんの大ヒットでスターの仲間入りを果たしたブライアン・ハイランドのヒットシングル Sealed with a Kiss、 どうぞ。どこからか波の音が拾いながら赤く西の空を染める夕焼け、ふと胸に押し寄せる哀愁、そんな情景を胸に引き潮、thank you.
いかがでしたでしょうか。さて次はガストン・ローラン作曲によるリリカルでスムーズなメロディーが魅力的な涙のトッカータをお送りいたします。次の曲はイタリアのヤコペッティ監督による世界残酷物語のバックに流れたメロディーです。63年度グラミー賞の最優秀器楽テーマ曲受賞、モア、どうぞ。
短期大学マンドリンクラブ選曲によりますプリンクプランクプルンクで始まりました第4ステージは3校の2年生による合同演奏でお楽しみください。
私たちのコンサートも今年で11回を数え、今新しい一歩を踏み出したところです。今後も3校が協力し合って一つのステージを作っていく素晴らしさを後輩に伝え、いつまでもこのコンサートを続けていきたいと思っております。2曲目は文教女子短期大学マンドリンクラブ選曲によります悲しき天使です。ロシア民謡のトロイカの鈴の音は遥かにのメロディーをもとに作られたこの曲を、ロシアムードの漂う演奏でお聴きください。悲しき天使をお聴きいただきました。さて次の曲に入ります前に、ちょっとこちらの衣装をご覧ください。今までとは雰囲気を変えまして、各校の特色を生かしたトレーナーで登場しました。皆様もうお気づきのこととは思いますが、3校の色合いがとてもよく合っていると思いませんか。そんな私たちの息の合った演奏を聴いていただきたいと思います。ではここで各校の指揮者に花束を贈りたいと思います。どうもありがとうございました。ところで皆さんはカンパリソーダというものをご存知ですか。赤いカンパリというお酒をソーダで割った飲み物です。次は寺尾明のアルバムリフレクションズの中から渚のカンパリソーダをお送りします。今年の夏を思い浮かべながらどうぞお聴きください。
山脇学園短期大学マンドリンクラブ選曲によります渚のカンパリソーダをお聴きいただきました。合同演奏もとうとう最後の曲となってしまいました。では青い影です。どうぞ。